どうもこんにちは、4号ハウスのひげこいです。今回もご視聴いただきましてありがとうございます。今回の動画は富士フイルム X-E4 にはどんなストラップが似合うかっていうことについてちょっと考えていきたいなと思います。今実際にここに用意したのが付いているのと合わせて6本になるんですけど、これを全部実際につけていって、見た目の部分とか使いやすさとか、実際にこう着用してみた時の感じとか、そういったものをお見せしていけたらなと思いますので、もしよかったら最後までご覧ください。このストラップ自体の紹介は以前の動画で1回紹介してるんで、もしよかったらそっちも見ていただけたらなと思います。それでは行ってみましょう。一番最初のストラップなんですけど、キソのカシェバルジェっていうストラップですね。結構スタンダードなタイプの革の細いタイプのストラップになるんですけど、これ自体は手作りなんですけど、似たようなタイプもあるのでどうかなと思って一番最初に紹介してみました。このストラップもともと XT4 につけていたんですけど、最近 XT4 を外で使うことがなくなったので、とりあえずつけてたんですけど、結構いい感じだなと思って継続的に使っていました。このストラップのいいところといったら、このベルトみたいな感じで金具がついてるんですけど、これをカバーがついてるんですよね。こんな感じで隠すことができるので、こういう感じで当たっても傷がつきづらいような感じの仕様になっているところがいいポイントかなと思います。カバーがついてない時はこんな感じになってます。キソさんはちょっともう最近ストラップはあまり売ってはいないんですけど、似たようなタイプも他のお店でも結構あるので、どうかなと思ってご紹介しています。使いやすさも全然めちゃくちゃいいと思いましたし、 XE4 にもすごく似合ってるんじゃないかなと思います。 XE4 で軽くて小さいカメラなんで、これぐらい細いストラップでも全く問題ないですね。で、価格は1万円ぐらいだったかなと思います。で、実際着用した時の感じはこんな感じになりますね。見た目もいいですし、長さもそこそこあって、それぐらいだったらこう横掛けとかもできますので、こう後ろに子供と遊ぶ時に遊具とか乗る時って、やっぱこう僕結構後ろにやったりするんですけど、こんな感じの使い方も気軽にできて便利かなと思います。で、こうやって構えたりとか普通にできますね。いい感じじゃないでしょうか。次なんですけど、ルミエールカメラさんの丸紐ストラップ、こういった感じの、こんな感じの編み込まれたような感じの丸紐で作られているストラップなんですけど、これをちょっと使おうかなと思ったんですけど、丸カン、ここにこんな感じで丸カンがついてるんですけど、これがちょっと小さすぎて XE4 にはちょっと厳しかったんですよね。通すのが難しくて、ベンチで広げようと思ったんですけど、ちょっと厳しかったので諦めました。ルミエールカメラさんってこういう丸紐ストラップとかたくさん売ってるんですけど、 XE4 の場合だったらこれがスリット、角型スリットっていうんだったっけな。ストラップのここのつけるところって丸いタイプと、この XE4 みたいにスリットっていう感じのこの横型のタイプがあるんですけど、このタイプだったらちょっとこの丸カンがもうちょっと大きくないと厳しいっぽいですね。で、ルミエールカメラさんだったら結構この丸カンのサイズとか、紐の長さとかそういったところ結構融通きくので、注文する時にその丸カンを大きくしてくださいとか、紐の長さを変えてくださいとか、そんな感じで要望をお伝えすることもできるので、それをすれば全然この丸紐ストラップも似合うんじゃないかなと思います。個人的にはこのストラップをつけて X100V とか X100F とか使ってたこともあるので、全然もう間違いないストラップだなとは思ってるんですけど、こんな感じですね。っていう着用例もお見せしたいところではあるんですけど、イメージとしてはこんな感じですっていう感じです。色はこのグレーっぽい感じじゃなくてブラックの方が似合うかなと思います。次なんですけど、こちらのストラップは昔のアクリュか、アクリュキソさんのハミっていう縦釣りタイプのストラップなんですけど、これももう売ってないんですけど、一応ちょっと縦釣りの参考例として XE4 の場合だったらこういう感じで縦釣りしても全然似合うんじゃないかなと思います。その縦釣りが似合うか似合わないかの問題なんですけど、レンズが少し大きかったらちょっと微妙かなと思うので、この僕が今つけてる富士フイルムの XF18mmF2 とか、27mm かな、あの辺のパンケーキ型のレンズとかだったらこういう風な感じで縦釣りをしてもすごいいい感じで似合うんじゃないかなという感じですね。
縦釣りのストラップをつけるとこんな感じで片方しかつかないので、ちょっと耐久性的にどんな感じかなというところはあるんですけど、 X100F とか X100V で4年か5年ぐらいもう使ってるんですけど、全く問題なく使えてるので、耐久性に関しては全然いけるんじゃないかなと思います。ユリシーズさんとかその辺だったら、同じような感じではないんですけど、似たような縦釣りタイプも売ってますので、もしよかったら縦釣り型もチェックしてみていただけたらなと思います。次4つ目なんですけど、こちらがユリシーズさんのスリングショットストラップっていうもので、ここの肩とか首とかに当たる部分が太い革でしっかり作られていて、でここからこの途中からカメラに向かってすごい細い丸紐が使われている感じのストラップですごいかっこいいんですけど、ユリシーズさんで1万円ぐらいだったかな、8000円から1万円ぐらいだったと思うんですけど、1万円ぐらいかぐらいで売られていたと思うんですけど、これめちゃくちゃかっこいいですね。すごいすっきりして見えて、このあんまりカメラを持っていることがわからないような感じですごいいい感じにつけられるんじゃないかなと思います。 XE4 の場合だったら小さいのでやっぱりこういうタイプのストラップってすごい似合うかなと思うんですけど、一つだけ問題点があって、それがここの先ほどもストラップを通す部分がこの横型のスリットタイプになっているので、アイレットというパーツのところがスリングショットストラップの場合だったら丸型じゃないとダメなんですよね。革の当てがついてるんですけど、これをしっかりきれいにはめないといけないんで、これ丸いのを通さないといけないんですけど、この当てをなんならここ切っちゃっても使えるんで、それでもいいっていう方はこのタイプ、このユリシーズさんのストラップはかなりいいんじゃないかなと思います。僕も一時期これもう全然気にしなかったんで、もうブラブラさせながら使ってたこともあったんですけど、若干これそのままにしているとかっこ悪いというかだらしないというか、そういう感じはあるので、思い切って切ってしまうのがいいんじゃないかなと思います。このストラップ自体はめちゃくちゃかっこよくて、革の質感もすごい細いのにごつくてめちゃくちゃいいんじゃないかなと思っているので、すごくおすすめです。で XE4 にもめっちゃ似合いますね。アイレットの形と合わないというところが少し問題ではありますけど、それが合えば 100% これが一番いいんじゃないかなと、100点満点だと思います。首掛けタイプ最後なんですけど、こちらがロックンロールカメラっていうところの細いタイプのクラシックストラップかなだったと思うんですけど、これも1万円ぐらいで購入することができます。すごい薄くて柔らかい革で、最初からもうすごい柔らかい感じで、めちゃくちゃ質感がいいというか肌触りがいいというか、マットな感じで、なんていうかな、すごいいい革、ごつくないんですけど耐久性はあるような革が使われていて、すごいお気に入りですね。全然首とか痛くなくてめちゃくちゃいいですね。このストラップなんですけど、オリエンタルホビーさんで日本では購入することができるんですけど、ギリシャの写真家の方がデザインされたっていう話を見たんですけど、日本でなんか展示されていた時にオリエンタルホビーさんがなんか惚れ込んで代理店として扱わせてくれるかっていう感じで開始されたとか、そういう記事を読んだんですけど、そんな感じの経緯があって、すごい裏側も見たらちょっとすごいいい感じに思えてくるような感じだと思うんですけど、そういう話があったりして、すごい僕的には気に入ったストラップです。前のストラップの紹介動画ではこれはまだ買ってなかったんですけど、その後にちょっと欲しくなっちゃって買ったんですよね。こんな感じのコンパクトのカメラとか、多分ライカとかその辺のカメラに似合うストラップとして作られてるんですけど、ライカとかレンジファインダーのフィルムカメラとかそういうのにめちゃくちゃ合うストラップかなと思います。で、あとストラップのところのこの丸カン、今ちょっと完全に入ってないんですけど、これがちょっとかなりごつくて、つける時多分爪じゃ開かないですね。ペンチとかそういうのがないと開かないぐらい硬いので、結構そこだけは注意した方がいいところです。ロゴがこんな感じで入ってるんですけど、ちょっと主張は弱い感じなので許せるかなという感じです。最後になりますが、一番最後に紹介するのはこちらのハンドストラップですね。コメント欄で書いてくださった方がいらっしゃったんですけど、ユリシーズさんのスプートニクっていうストラップなんですが、これがワンタッチでつけれるようなタイプになってて、ここにアジャスターっていうんかな、ここが伸縮してしっかり伸びて手首をギュッと締めてくれるような感じで試してみてるんですけど、僕このストラップもともと持ってたんでちょっと使ってみてますって感じで、かなりコンパクトですし、XE4 にこの XF18mmF2 を組み合わせると本当にすごくコンパクトなんで、これでも公園ぐらいだったら全然ありかな。で仮に
小さいバッグとか持ってたらこのまんまポイッと入れて、全然使いやすいんじゃないかなと思います。こうやってブラブラしていても全然重たさを感じませんし、すごい邪魔といえば邪魔かもしれないんですけど、多分おすすめ的にはやっぱ首からかけた方がいいかなとは思うんですけど、全然これでも活用できるかなと思います。これを取り外せばこのまんま防湿庫とか、例えばこういう棚とかあったとしたらこうやって乗せとっても全然違和感もなく置けると思いますので、これは全然ありかなと個人的には思います。 X100V はこれをつけて使っていたこともあったんですけど、全然問題なかったので XE4 でもこの組み合わせで使っていけるんじゃないかなと思います。ただ使ってみた感じは他のこの首からかけるタイプのストラップの方がおすすめというのは間違いありません。今回いろいろ使ってみて試してみていいなと思ったのは、間違いないなと思ったのはこの、ロックンロールカメラさんのこの細いタイプのクラシックストラップみたいな、こういう名前のやつですね。個人的にはですけど、この組み合わせが、ちょっともうつけるの指が痛いんでつけないですけど、こんな感じですごい細くて使いやすくて、こういうXE4 レンジファインダーじゃないですけど、レンジファインダーっぽい感じのこういう薄型の四角いタイプのカメラとかにはめちゃくちゃ似合うストラップだと思いますので、もしよかったらこのロックンロールカメラさんのストラップ試してみていただけたらなと思います。他のストラップは、ユリシーズさんとかはかなり、いつでも買えるような感じで在庫とかすごいあるんで、すごいおすすめなんですけど、ロックンロールカメラさんもオリエンタルホビーさんで、ヤフーショッピングとかでも売ってるので、そのリンク貼っておきますので、もしよかったら買ってみてください。キソさんとか、個人的にはめちゃくちゃおすすめなんですけど、あんまりやっぱもう作ってないんですよね。そこだけが残念なんですけど、似たようなストラップで言えば、モノグラムさんとか、ロベルさんとかその辺で売られているので、そちらのリンクも貼っておきますので、結構僕もモノグラムさんのストラップは前もウォッシュレザーストラップっていう感じのもう最初から現れたような感じの、もう経年変化をしたような感じのストラップとかを使ったことがあるんですけど、それもすごい良かったので、そちらのリンクも貼っておきますので、もしよかったら見てください。で、今回のストラップの紹介動画なんですけど、 XE4 を買った時にこの XE4 の動画に関しては、どのストラップが似合うかとか、どのレンズが似合うかとか、そういう動画を上げていきますみたいなお話をしていたんですけど、それがなかなかできていなかったので、今回このストラップの動画を撮ってみました。ということで、次はレンズですね。レンズどれが似合うかとか、どんな写りをしたかとか、結構もういろんなレンズ使ってきたので、その辺の紹介していけたらなと思います。それでは今回もご視聴ありがとうございました。ではまた。